ロース、現役引退を正式発表。速報、トニクロースが引退。彼はレアルマドリードを離れ、ユーロ2024の直後に引退する予定だ。レジェンド。今年で一番悲しい。マジかよ。ちゃんとマドリーで去るのがかっこいい。もう一年という気持ちが強いな。そんなんドイツにユーロ取ってほしいやん。嘘だと言ってほしい。トニとお別れしたくない。CL 優勝してユーロも優勝して、バロンドール取ってくれ。クロース引退なの衝撃だし悲しすぎるんだけど。今シーズン偉大すぎたのに。そうか、そう決めたんだな、クロース。クロース最後のマドリーでのプレイ CL 優勝しよう。ずっと全盛期で引退したいと言ってただけに、CL とユーロの前に引退発表するもクロースらしいわ。マドリーのクロースが見られるのあと2試合しかないのマジ無理。自分の限界が来るまでじゃなくて自分のパフォーマンスがピークになったらやめるってのがクロースらしいし、34でピークなのがまずすごいけど、やっぱり寂しいな。決勝の今引退するのもクロースらしくて大好きだ。クロースのためにも絶対 CL 優勝してほしいしバロンドールもありえるはず。